どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、ちょっと残念な話なんですけども、ユナイテッド航空のですね、解約なのかもしれないっていう話をね、今回させていただきたいなというふうに思っておりまして、ちょっとね、今回の動画は短くなってしまうかもしれないんですけども、 ANA のね、国内線の特典航空券をね、お得に発券できるということで、人気のあるね、マイレージプログラムのユナイテッド航空のマイレージプラスに関してなんですけども、今まではですね、このマイレージプラスで発券する ANA のね、国内線の特典航空券に関してはですね、コードシェア便っていうものが発券することができたんですよね。まあ、このコードシェア便っていうのはですね、スターフライヤーであったりとか、アイベックスエアーであったり、オリエンタルエアブリッジ、エアドゥっていった感じで、こちらの路線もですね、発券することがね、できたわけなんですけども、こちらはですね、発券できなくなってるんですよね。こちらね、いつからこうなったのかね、正直細かいのはわからないんですけども、郊外の空港で直行便はコードシェア便しかね、通ってないみたいなね、そういう空港もね、あるっていった形になりますんで、今回のこの対応はですね、かなり厳しいかなというふうに思っております。でですね、こちらの動画を撮影させていただいているのは2020年の10月の29日にね、撮影させていただいているわけなんですけども、これがですね、今現在は発券できなくなってるわけなんですけども、これがメンテナンス中なのか、もしくはですね、対象外みたいな感じでコードシェア便をね、対象外にしたのかは正直なところわからないんですよね。ですけども、このままね、利用できなくなる可能性もありますし、また今後ね、復活するかもしれないんですけども、まあ、この点はね、わからないわけなんですけども、まあ、一回消えたものがですね、まあ、すぐ戻ってくるっていうのはですね、なかなか考えづらいっていった形になるんですよね。まあ、というのも、このユナイテッド航空のね、マイレージプラスのホームページで、もうコードシェア便ね、1便もヒットしないようにね、なっているわけなんですよね。ですんで、まあ、そういうシステムをね、組まれているっていうものをまた戻すっていうのもね、またちょっと考えづらいかなっていうふうに個人的には思っておりまして、今後についてはですね、個人的にはちょっとね、このまま解約っていった形で、まあ、利用できなくなってしまうのかなっていうふうに思っているわけなんですよね。でですね、今回利用できなくなっているコードシェア便に関してなんですけども、ちょっとね、紹介していきたいなというふうに思っておりまして、スターフライヤー路線ですね、ちょっとここにね、画像ね、出しておきますけども、東京羽田から大阪、北九州、福岡、山口宇部路線、名古屋中部からですね、福岡路線、沖縄那覇から北九州路線といった形になっております。次にですね、アイベックスエアラインですね、札幌新千歳から仙台松山、東京成田から仙台小松広島、大阪伊丹から仙台福島、新潟大阪大分、名古屋から中部ですね、仙台松山福岡大分、仙台からですね、広島小松福岡、福岡から新潟小松っていった形になります。でですね、次にオリエンタルエアブリッジですね、長崎から対馬五島福江行き、福岡から対馬小松五島福江宮崎っていった形になっております。で次にですね、エアドゥですね、東京羽田から札幌千歳ですね、旭川函館桃満別帯広釧路、札幌千歳から仙台神戸、名古屋からですね、札幌函館っていった形になっております。という感じで、今回ね、紹介させていただいた路線が、このね、ユナイテッド航空のマイレージプラスに関してはですね、発券できなくなってしまっているっていった形になるんですよね。こちらに関しては今後ね、どうなっていくかちょっとね、わからない部分ではあるんですけども、ちょっとね、戻ってこない気がしてしまいますよね。このね、航空業界が今ね、かなり厳しい状況に立たれている今で、まあ、いいことっていうのはね、なかなか起こりづらいっていうふうにね、思いますので、戻ってこないかもしれないですね。でですね、メイン空港はですね、対象地域の方で、現時点でユナイテッド航空ね、マイレージプラスメインでね、クレジットカード発行して
貯めている方とかですね、ポイントサイトのポイントをですね、ユナイテッド航空のマイレージに交換されたりとかね、されている方はですね、かなりね注意していただきたいっていうふうに思うわけなんですよね。まあ、せっかくねあのマイレージを貯めて使おうと思ったらですね、路線利用できないみたいなね、そんな形になるとですね、かなりね残念な気分になりますので、この点はですね特に注意していただきたいなっていうふうに思います。いやー、こういうことがですね起きてしまうのはですねかなり残念なんですけども、まあ航空業界ですね、かなり厳しい状況にね立たれておりますので、まあ、こういうことがね起きてくるのも、まあ、致し方ないのかなっていうふうに思うわけなんですけども、ちょっと残念ですね。ということで今回の動画はですねこんな感じで終わりたいというふうに思います。この動画ね役に立った方はいいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッターもやっておりますのでフォローチェックしてあげるととても嬉しいです。私のチャンネルですね、こういった ANA マイル、JAL マイル、お得情報、クレジットカード、マリオットボンボイホテル、ヒルトンホテルのことについてね発信させていただいておりますので、チャンネル登録してない方はですねぜひチャンネル登録してあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。